昨日ですね、ちょっと言うの忘れてたんですけど、これ、見てください。なんか、ホークスソフトバンクホークスが優勝して、なんかもらったんですけど、その iPhone 4S 買った時に。で、これ、なんか、まあちょっと開けてみたいと思います。こうかな開かねし、開いた。なんだこれ。お、これもしかして。もしかしてじゃね？見える？似合う？てかこれ、被るだけか。なんで俺絶対こうかと思ってたし。くそ、やられた。ただのこれしかも使いにくい。まあいいですよ。まあおめでとうございますよ、ソフトバンクホークスさん。まあ僕はね、ちょっと野球をあんまり知らないんで、ちょっとあんまり、あれなんですけど。そうですね、ほら。ソフトバンクホークス S1。すごいよね。やっほー、僕。なんか知らねえよ、僕じゃないよ。なんか知らねえわね。まあいいや。まあ、これだけ。あ、ハゲがバレる。してたみんな。ここのひらひらがなくなったら僕ハゲがバレるね。1、3、2、1。見て、ハゲてるでしょ。まあちょっとね、このハゲをね、どうしたね、このビラビラをね。あ、このビラビラ。いるんだよ。ちょい髪みたいな。顔出してるんだよ、これ。知らなかったな。ちょっとした気遣いなんだよ。まあいいや。まあ今日はこんなところで終わります。さよなら。もう、くそ、これだけか。いやね、これでね。まあちょっとこういう福袋に入ってたんだけど。なんかまだ入ってるな。お、マラカス。お、打楽器組としてはいいな。紹介していこう。顔がついてるぜ。やってみたい。全部出そうか。なんか入ってる。何これ。選手フォトボールキーホルダーって。松田選手？誰？わかんない。メール来たね。まあこんな感じ、なんか。松田選手ね。あとなんかシール。誰だこれ。森福だって。お、森福。あ、森福選手知ってますよ。そうですね。うちの学校の、野球部の副顧問の後輩らしいっす。で、ちょっと、うちの学校にちょっと、押しに来たらしいですけど。お、すげえ。あ、これすげえ。あ、これラッキー。ちょっとこれ先生にあげようかな。ねえ、欲しい人、コメントちょうだいね。俺が、考えてやるぜ。じゃあな。